本当にないのと一緒ぐらいの米の量。さあどうなるんでしょうか。楽しみですね。米が炊けるまであと59分です。金ちゃん、塩分に気をつけて。金ちゃん、塩分取りすぎるとむくみがひどくなるよ。金ちゃん、漢方送ろうか。金ちゃん、今日むくんでる。金ちゃん、どうしたの。塩分取りすぎじゃないの。金ちゃん。金ちゃん、塩分が取りすぎはダメ。どっちも美味しいよ。両方ちょびっとずつ食べよう。1年持つね。
で、これ開けたら、豆乳と一緒だよね。開けたら3日しか持たないとき。そういうやつでしょ。つくだ煮とか大体そうだよね。両方開けるから結構早く食わないと。なめたけ2回で食べきる。そんな入れるの。金ちゃん、脳に酸素がいってない。肝臓が栄養を吸収できなくなってる。腎臓が動きを止め、そして心停止を起こしているかもしれない。うまっ。やっぱ水分不足だね。これめちゃくちゃうまいもん、これ。木でいけるね、これ。ゴブゴブゴブって。超キャットじゃあれと、超キャットじゃん。今日もあれ放射線でしょ。ありがとうございます。きつそうだよね、土日は休みか。そうだね。吐き気とかまだ続いてるの。放射線もあれなの。吐き気とか後遺症ある。